ルーク何してんの？本当。ちょっと毛玉になってるしね。顔。おとなしいじゃん、カイルね。ああ、前足が嫌がるんだっけ。で顔はすごい微妙な顔してるけどね。何ちゅう顔してんの。すごい密かな抵抗してんじゃん。ちょっとおじいちゃんみたいな顔になったんだけどおじいちゃんみたいな顔してるけど。